異端者発見。殲滅指示を求む。使い慣れた武器ではありませんが、やっと馴染んできました。私は逃げません。操作方法が変わらないならいつも通り考えます。本気です。
査方法が変わらない。いつも通り戦います。まだ終わっていません。ここで諦めたら負けです。アルマノクスの扱いでは私の方が上です。あなたのアルマノクスはもう持ちません。早く離脱してください。の扱いでは私の方が上です。ここで諦めたら負けです。今日の私は本気です。まだ終わっていません。ここで諦めたら負けです。今日の私は本気です。操作方法が変わらないならいつも通り戦います。すでに5名の選手を撃破してますね。リコちゃんもファンになっちゃいそう。
勝トロフィーは誰の手に渡るのでしょうか。マギア・コナトスよ、人の英知と結晶を。あなたのアルマノクスはもう持ちません。早く離脱してください。使い慣れた武器ではありませんが、やっと馴染んできました。操作方法が変わらないならいつも通り戦えます。逃げません。操作方法が変わらないからいつも通り戦います。あなたのアルマノクスはもう持ちません。早く離脱してください。これからが最も緊張する時間帯ですね。現在残り3名です。さすがのリコちゃんもドキドキしてきました。マギア・コナトスよ、人の英知と結晶を。残り2名となりました。優勝です。優勝者